ートしました。さあ、片や10本、片や5本ですけれども、さあ引っ張ると押すという動きになっております。こちらどちらでもねいいんですけれどもね、さあノバゴンが引っ張っています。ノバゴンロープを引っ張る、あ、非常に可愛い動きで、あ、力強い動きで引っ張っております。さあこちら手作りロボット競技大会、ワンダホーロボット会員からプチ予選第2競技ボトルトラクションの方になっております。さあ対するガチャプリオンマックス10本のペットボトルを運んでます。10本のペットボトルを運んでます。もちろんロボットの体重よりよほど重いと思うんですが、さあこれをですねゴールまで運んでいけるのか。さあノバゴンもかなりもうゴール、ノバゴン自体はもうゴールも入ってますが、これカゴが入らないとゴールになりません。さあ手作りロボットどちらがゴールするのか。